はい。나는 그 다소지 다 총리 마사정이 또다 소마뇽들 나 대야야 자쁜 게 샤이르 거 다를 우리 정부는 뜻이나 다른 그 세마 돈낭 체계배 아 다른 게 지나 자쁜 게 샤이르 거 너무 그런 거 우리 정이 너무 다통무 다른 게 세마시게 가게 あ、はい、ありがとうございます。グリバ先生通訳してもらえますか。はい。はい、どうぞ。こんばんは。さっきサンジー先生が話している内容は私は子供の時は小学校に入ったことがありますけれども、チベットの文化を詳しく勉強したことはないです、今考えると本当に悔しいですと。ずっとお父さんが短歌を書いてる人ですから、チベットの絵を勉強して、ずっと来ましたと、これで今日は先生から三浦先生から日本の子供たちがチベットの文字を歌にして歌っているのを見て感動しましたと。自分が子供の時は本当にチベットの文字とか詳しく勉強することができなかったですけれども、今は外国の子供たち、特に日本の子供たちをそれをチベットの文字を勉強して歌を歌って聞いたのはびっくりしました、羨ましいですと、そういう感じましたと。どうもありがとうございましたと言いました。あ、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。そうですそうです。